はい。フルートできんしね。腕が死ぬよそれ。いや、こっちのフルオート見せてください。いや、楽しいよ、でも野球は。それはある。あるけどめんどくせえ。つけろよ、これ。顎ひもつけないの。こここ通すのめんどくさいの、マイクのとこ。うわ、なんだここ。こっちまで行ける。取れてるこれ。取れてないね。取れてない。ここにいた。ナイス。取れてるやんけ。長物右入ってつかない。そうなんかこれ出れる。左で。ね、これ。オッケーナイス。左ね。いける？いいよ。ここまで入る。やった。了解。抜けない。今日一人いるね。ここきついね。戻るわ。
押す？押そこは行こう。いった。いやー無理だ。終わり。なんか手がめっちゃ痛い。左手が。疲れた？いや違う。当たった？その捻挫したとかそういう感じの痛み。コッキングで捻挫？いやわかんない。でも曲げると痛い。そんなんある？あのか。もう口打たれたし。前のあそこの車行ってきたかった。狙いやすそう。お疲れ様です。